렘넌트는 세계 선교 나가기 전에 여러분의 삶이 선교지입니다. ではレムナントは世界選挙に出る前に皆様の生活自体が宣教地となります。 항상 기억해야 됩니다. 常に記憶していただきたいと思います。 꼭 참고할 거 있습니다. ではこちらを参考にしていただきたいと思います。 지금 그 많은 후진국에서 영향을 주고 있는 종교들이 では多くの後進国で影響力を及ぼしている宗教があります。 이 주문 주술을 많이 외웁니다. それは呪文、呪術を通してそれを唱えるようにさせています。 그리고 3단체에서는 계속 반복하는 기도를 해요. そして3団体においては続けて繰り返して祈ることをさせています。 여러분이 시간 나면은 목사님들은 우리 채널이 많으니까요. 우리 기독교 방송 한번 전체 보고 3단체 하는 방송 한번 보세요. それでは時間のある方々はもし牧先生方もクリスチャン放送のチャンネルやまたは3団体がやっているチャンネルなどをすべて見ていただきたいと思います。 정말 우리가 진리니까 다행이지 실제 방법은 지는 겁니다. 우리가. 誠に私たちは真理であるから幸いであって実際的にやり方というのはほとんどが負けています。 여기 채널 여러 개 나오는 중에 불교 나오는 거 말고 3단체에서 하는 거 있어요. いろいろなチャンネルがあるんですが仏教を外して3団体でやっていることを見ていただきたいと思います。 실제 방송에서 実際的な放送においてやっていることがあります。 내가 체크해 봤어요. まず私がチェックしてみました。 1시간 30분을 똑같은 말을 하는 겁니다. 1時間30分を同じ言葉を繰り返しています。 무섭죠? 恐 1시간 ろしい 30분. ことです。1時間30分を。 그런데 전혀 지루하지 않게 하잖아요. でも全く退屈ではありません。この繰り返しが。 여기에 빨려 들어가도록 해요. この中にまるでのめり込めるようなそのような 야, 形でやってい 이 ます。 사람들 무섭대요. 恐ろしいほどの勢いでやっています。 이거를 프로그램을 보여주는 거하고 실제 하도록 딱 보여요. これ実際的なプログラムで見るだけではなく本人がやれるようにそう行っています。 요 앞에 뭘 하는 거 하니까 쭉 몇 개 이게 읽고 낭독하는 게 있더라고요. ではその前の段階でやっていることは読みながら一緒に朗読する場面が出てき 읽고 ます。 낭독을 해주는데 너무 좋은 말들이 많아. 이게 쭉 해주는 거예요. 朗読するその内容を見ますととても素晴らしい言葉が並んでいます。 그날 내가 본 주제는 이 사람이 뭐냐면요. でその日私が見た主題なんですがこの単語です。 감사합니다. それは感謝しますっていいことです。 모든 걸 놓고요. 감사합니다를 계속 반복. すべてのことについて感謝、そしてすべてのこと 내 につ 일부러 い 한번 て 다 봤어요. っていうふうにすべてのことをわざと全部見てみました。 제일 끝에 가서 뭐라냐. すべて最後の部分でこう言っています。 나에게 감사합니다. 私に感謝します。 그게 끝이더라고요. それで終わりでした。 야, 이렇게 몰고 들어갑니다. このようにのめり込めるようにしています。 우리 렘넌트들은 기억해야 돼요. ではレムナントの皆様は記憶してください。 집중기도. それは集中祈りです。 여러분이 삶 속에서 집중기도. 皆様の生活の中で集中祈りをしていかなければなりま 이걸 せん。 렘넌트들이 캐내야 세계를 움직입니다. これらのことを皆様がキャッチしてこそ世界 삶 を動かし 속에서 ます。 집중기도. 生活の中での集中祈り 이 です。 부분은 비밀이기 때문에 다른 사람 몰라요. この部分は奥義であるので他の人は分かりません。なので何も恥ずかしいこともありません。 아니 표시나게 해야 부끄럽든지 말든지 하지. 표시 안 나요. 表面に出れば恥ずかしさもあると思いますが全く表面には出ないものであります。 주일날 예배 때 기도하는 거, 뭐 다른 뭐 기도도 중요하지만은 여러분이 삶 속에서 집중하는 기도가 렘넌트에게는 가장 필요합니다. 日曜や礼拝での祈りもありますが普段自分の私生活の中での集中祈りが重要であります。 일단 다윗의 고백을 한번 들어보세요. ではまずダビデの告白を見ていただきたいと思います。 다윗의 고백입니다. ダビデの告白です。 시편 139편 1절에서 9절이죠. 詩編139編1節となります。 나의 모든 안고 서는 모든 감찰하시는 하나님이다. 主は私を探っておられる。私が座っていることも立っていることもすべて知っておられると言われています。 그게 주로 1절이고요. これが1節の内容となります。 2절 3절에는 안고 일어서는 길을 아시는 하나님. そして2節3節に私の座るのも立つのもそしてその道をも知っておられると書いてあります。 이게 주로 2절 3절에 나오는. これが2節3節に記録されています。 그리고 보니까요. 쭉 4절부터 10절까지는 말 하늘과 음부에 있는 것을
아시는 하나님. そして4節から10節に行きますと言葉、天、そして 우리의 闇 뭐 について 말과 모든 하늘과 업무의 모든 것을 아시는 하나님. 私たちの言葉を天についてもそして読みに関するすべてのことを知っておられると書かれてあります。 이렇게 다윗이 고백을 この 했어요. ようにダビデが告白しました。 다윗 기도 중에 하나입니다. ダビデの祈りの中の一つです。 그래 요 내용을 보면은 주로 어떤 특징이 있냐면은 완전히 삶 속에서 한 기도예요. この祈りの特徴というのは完全この生活の中での祈りであっていいことです。 이게 아무것도 아닌 것처럼 보이지만은 이게 몇 달, 몇 년, 몇십 년 가면 굉장해지는 거예요. これが何でもないように見えるが何ヶ月何十年っていうふうに立て続けになるとものすごく大きな力になっていきます。 자, 다윗만 그런 게 아니고 렘터 7명이 다 그랬어요. ではダビデだけではなくレムナント7人が皆そうでした。 완전히 삶 속에서요. 皆完全生活の中で行っていたのです。 창세기 3장 2절에 노예하는 현장에서 創世記39章2節にその奴隷の現場で行いました。 특별히 기도에 가거나 예배당 갈 수도 없잖아요. 완전히 삶 속에서 누린 기도예요. 特に祈り会だとか礼拝堂に行ったわけではなく生活を通しての祈りであったので 예, す。 이걸 보디발이 본 겁니다. その6節にこちらをポティファルが見ました。 지금 이게 뭐가 있구나. この人には何かがあるっていうことを 그래서 보디발이 한 말이라니까. そしてポティファルが伝えた言葉です。 여호와께서 범사에 너와 함께 하시는구나. 主がすべてにおいてあなたと共におられるということを見たっていうふうに言ったの 왜냐 です 늘 같이 좀 있다 보면 알게 되잖아요. 이렇게 常 알게 된 に 거죠. 一緒にいることによってそれを感じることができました。 이 41장 38절은 나중에 바로왕이 한 얘기. そして41章38節はパロの王からの言葉であります。 바로왕이 요셉 보고 여호와의 신에 출구하는 이런 자를 처음 봤다 하라고. パロはヨセフに対して主の霊の宿るものを見たことがないというふうに告白しました。 자, 이런 역사들이 여러분 나타나는 여러분 막 편하게 막 전도도 해야 되지만 그것보다는 이게 필요한 거예요. ではこのような働きも重要でいろいろな伝道も必要ですがこのような祈りが 렘도 必要で 꼭 す。ぜひ 속지 말고 여러분 현실 속에서 기도를 누리는 겁니다. 騙されずに現実の中での祈りを味わっていただきたいと思います。 그런데 어느 날 상대방이 알게 됩니다. するとある日相手が分かるようになります。 어떻게 알게 되나니까 どのようにでしょうか。 야, 너 진짜 하나님의 축복을 받구나. あこの人は本当に神の祝福を受けているって 진짜 いう 네 하나님 믿는다더니 네 진짜 하나님의 축복을 받구나. 誠にあなたが神を信じているって言っていたが誠に神の祝福を受けている 야 ということ 나도 그랬으면 좋겠다. 私もそうなりたいということ 야 で 너희 그냥 노예하지 말고 우리 집 책임져. こ 그냥. れから奴隷にならずにこの家を管理しなさいっていうことになりました。 왕이 보고는 야, 네 진짜 여호와 하나님의 신에 충만했구나. 王が見るにあなたは誠に主の霊に宿るものだっていうふうに言われました。 왕이 추천 안 합니까? 총리를 하는 게 어떻겠냐? 王は推薦します。総理になるのはいかが 이게 ですか。 렘넌트입니다. これがレムナントです。 그래서 굳이 전도 이렇게 생각하지 말고 하려고 하지 마세요. 誠に伝道を難しくまたやろうとしてはなりません。 여러분 이게 누리 있으면 상대방이 물어봅니다. 대답해 줍니다. これらを味わうことによって相手から質問が入ればそこに 그 答えればいい 상대방이 の 또 です。 심부름할 일, 말할 일이 생기잖아요. 이럴 때. また相手にいろいろなことを頼まれているするときにも言葉を話すときにこう話せばよいのです。 뭐 시간이 없으니까요. では時間の関係で次に行きます。 출애굽기 2장 1절에 10절에도 모세가 어릴 때 어머니에게 다 들은 얘기 나왔겠죠. 出エジプト2章1から10節もモーセが母親から聞いた内容が出てきます。 그게 80년 만에 호렙산에서 이루어집니다. それが80年後にホレブの山で成就されていきます。 그러나 しかし 공통적인 게 있어요. そこには共通点があります。 모세에게는 어머니에게서부터 받았던 메시지와 기도가 계속된 거예요. モーセには母親から受けたそのメッセージと祈りが続かれていったということであります。 늦게 응답 오는 거 걱정하지 마세요. 遅く答えられることについて心配する必 반드시 要はありません。 이루어지게 되 있습니다. 必ず成し遂げられ 여기 るから 렘드 です。 7명이 나온 このレムナ 겁니다. ント7人のところに現れています。 자, 사무엘상 3장 19절. 次に第一サムエル3章19節です。 기도도 기도지만은 사무엘의 말이 하나도 땅에 떨어지지 않아요. 祈りも祈りですがサムエルの言葉が一つも地に落とされませんでした。 이 모든 삶 속에서 일어나는 걸 말해요. すべての生活の中で全般的に起きていることを話しています。 사무엘이 기도할 때만 응답받았다가 아니고 예배할 때만 응답받았다가 아니고 사무엘이 현장에 있는 모든 말에 하나님은 역사하시죠. サムエルが祈るとき、礼拝のときだけではなく全般的な私生活の中で答えられたということです。 예, 특히 이 기도를 제일 잘하는 사람이 다윗입니다. では今言った全体的な祈り、一番よくできたのがダビデであります。 다윗은 삶 속에서요 완전히 기도거든요. ダビデは生活の中で完全な祈りを味わっていました。 그래 특징이 다윗이 そこで特徴はこちらであります。 목동으로 있을 때는 여호와가 나의 목자.
羊飼いをしていた時には主が私の羊飼いと言いました。 왕으로 있을 때는 여호와가 나의 왕. 王でいる時には主が私の王っていうように位置をつけました。 완전히 일어나는 기도. 生活の中で完全に起きてくる祈りをしていたの 렘넌트는 です。 이거 놓치지 마라. レムナントはこちらの祈りを忘れないようにお願いします。 자, 이거 여러분 잘 아는 단어 아닙니까? 第2列王記です。2章9から11。 모든 현실 속에서요. 우리는 선택을 해야 되잖아요. すべての現実の中で選択をしなければなりません。 예, 이 부분을 놓치지 않고 얘기하고 누린 사람이 엘리사입니다. 엘리사 세계를 움직인 例 거예요. の2つの分け前の部分を忘れずに選択して話したのがこのエリシャであります。 이 배경을 조금 알아야 되겠죠. ではこの背景について知らなければなりま 엘리야가 せん。 이제 거의 마지막 마감하는 시간표입니다. エリアがその人生をまとめるその時刻表でありました。 그러니까 대부분 선지 생도들은 자기 있을 장소를 찾았잖아요. なので大体のしもべたちは自分がどこに位置づけるか自 뭐 分の場所を 여리고 求めたので 길갈 す。 베델 이래 자기 있는 있을 집을 찾은 エリ 거예요. コやギルガル、ベテルなど自分がどこにいようかっていうことをそれを求めていまし 근데 た。 엘리사만 이걸 달라고 해요. しかしエリシャは例の2つの分け前を与えてくださいと言いまし 그래서 た。 엘리사는 도단성 운동의 주역이 됩니다. そこでエリシャはドターの町運動の主人公になります。 렘들이 꼭 기억해야 돼요. レムナントはぜひ覚えていただきたいと思い 특히 ます。 보세요. 特にこちら 특별한 です。 기도가 아닙니다. 特別な祈りではありません。ダニエル1章8から9節です。 삶 속에서요. 生活の中でです。 이 모든 일어나는 왕궁에서 좋은 거 많겠는데 딱 뜻을 정했죠. すべて王宮の中でいろいろな生活があったと思いますが、心を定めました。 그래서 이걸 알고 있는 바울이 ではこちらを知っていたパウロです。 회당으로 使徒の働き17章1、街道です。18章4、19章8節です。 예, 이렇게 회당으로 このよう 파고들고 に街道に入りました。 완전히 파고들어서 여기 특징이 삶 속에서 この特徴というのはすべて生活の中でです。 파고들어서 그들을 이 변화시킨 거예요. 入り込んで彼らを変化させました。 이 렘넌트가 나중에 세계를 바꿀 거라고는 아무도 생각 못 했겠죠. このレムナントたちが後に世界を変えるとは誰も予測できなかったことであります。 여러분이 한 작은 사역이 저 렘넌트 운동이 나중에 어느 날 세계를 바꾸는 렘넌트가 나기 시작한다. 皆様の小さな働き、そして皆様のすべてのことがある日世界を変える働きになっているはずです。 확실합니다. 確実にそうであると思います。 렘넌트는 では3番レムナント 삶 속에 이제 이걸 만들어라. 生活の中で皆様が作ることはこちらです。プラットフォームです。 삶 속에서 계속 기도하면 나와집니다. 生活の中で続けて祈ることで出てくるのです。 예, 특별하게 연구를 하는 것도 있겠지만은 삶 속에서 늘 기도가 연결되어진다면 그 비밀의 플랫폼이 나오고 사람 살리는 파수망대가 나와요. 生活の中で続けてこのように研究して祈る中でプラットフォームやそして人を生かす見張り場、アンテナが出てきます。 이게 만들어집니다. このように作られていきます。 렘들은 절대 놓치지 말아요. レムナントは絶対に逃してはならない部分です。 그래서 모든 것들이 ではこちらです。すべてのことがです。 기도 속으로 들어갈 수 있다면 렘넌트 여러분은 승리하는 겁니다. すべてのことが祈りの中に入れるものであるならレムナントは成功できるというふうに思います。 기도 이렇게 하니까 아무렇지 않게 생각하는데 결국은 여러분이 생각하는 만큼 수준의 응답을 받습니다. 祈りっていうのは何でもないふうに考えているかもしれませんが自分の考えが水準になります。 그렇다면 여러분이 기도하는 만큼 중요한 응답을 누리게 돼요. すると祈る分そのほど重要な答えを味わえるようになります。 자, 오늘 이 부분은 정시기도다, 집중기도다 이 말을 하지 말란 말이 아니고 여러분이 삶 속에서 누리는 집중기도. 今日の祈りは帝国祈り、集中祈りではないっていうわけではなく生活の中で味わう祈りを指しています。 반드시 여러분 시대는 올 겁니다. 必ず皆様の時代は来るっていうふうに思います。 기도하겠습니다. 하나님께 감사드립니다. 神様感謝いたします。 렘넌트들이 영적 세계를 실제로 알고 작품 만드는 237 살리는 정인들 되게 해주옵소서. レムナントたちが実際的に霊的な世界を分かり237の証人になれるように祝福してください。 오늘에 속지 않는 작은 일에 속지 않는 하나님의 큰 언약을 붙잡게 해주옵소서. 今日に騙されず小さなことに騙されない大きな契約を握ることができますように。 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. イエス・キリストの皆によってお祈りします。アーメン。